どうも、こんにちは。バーチャルチャンネルのシャインゴトです。今日はですね、またマスクなんですけど、今日はこのコーラがなかったんで、このドデカミンで、一気飲みして、それでパルクールをしてみたっていうのをちょっとやってみたいと思います。ただちょっとね、さっき疲労感食べたばっかなんですよ。いけるかなって感じなんですけど、ちょっとやってみたいと思います。あ、しかもこれゲップせずにパルクールですからね。あ、やべ、炭酸強すぎるドデカミンの。待って、強いこれ。ゲップ出そう。マジで出そう。マジゲップ出そうなんで。あ、でも半分だな。あとちょっと飲もう。全部は飲めない。炭酸強すぎるこれ。いきましたね。ちょっと昼飯もプラスだからきついんですよ。じゃあゲップせずに軽くいきたいと思います。それあ、やばい。しまった。ゲップ出てしまった。くそ。ちなみに言うとパルクールのやり方知らずに初めて今回やりました。くそ、ゲップ出ちゃった。どうするのかもわかんない。バク転もできないからこうやってかなーって。まあ、あれちょっとまだわかんない。こんな感じなんじゃないですかね。わからない。いや、ドデカミンの炭酸がきつすぎた。コーラよりひどいかも。コーラよりすごいかも。そしたら、炭酸力で言ったら。いや、すごいっすね。いや、すごいっす。もう純粋にちょっと、パルクールしますかね。ゲップせずにっていうのがちょっと、ご飯食べて、やる、プラスアルファでやるのきつかった。
思った以上にきつかった。やっぱ分かんないですね。教えてもらわないと分からない。自分で自己流でやっても合ってんのかどうか分からん。難しい。なかなか。いや、こういうやつなんじゃないですか。わかんないけど。ダメだな。こういう風に映る。こういうやつじゃない。わからない。こういうやつなのかどうかわからない。合ってますかね。合ってる気がしないけど。パルクール自体がそもそも初めてです。パルクールしながらゲップせずにパルクールしながらってそもそも動くでもきついのにやばいっすね。捨てたいので移動しましょう。いや、やばかったです。難しいっつうか、合ってんのかどうかわからないっつうか、なんつったらいいか。むずい。よくわかんないっす。やっぱこういうのはちゃんと動画で見たりとか習ったりしないとダメっすね。よくわかんないです。とりあえずね、ドデカミンでパルクールはやばい。本当にやばい。パルクールだったのかもわからないけど、自己流でやったんで、全然わからない。コロナじゃないですよ。とにかくやばい。やばいっす。皆さんもぜひ、パルクールじゃなくても一気飲みして、例えばサッカーとか、一気飲みしてゲップせずにサッカーできるのかとか、リフティングできるのかとか、
やってみてください。結構きついですよ。一気飲みしてゲップせずに。リフティング、どんぐらいだ ?10 回でもきついんじゃないかな。うん。ぜひやってみてください。以上、青ジョブチャンネルのシャインゴッドでした。